よろしくお願いします。いらっしゃいませです。さあ今日もね、初心者の方、級者の方にもできるだけ分かりやすく楽しく居飛車を実況していこうと思います。それぜひね、高評価チャンネル登録よろしくお願いいたします。さあ今回はお相手の方が三間飛車ですね。三間飛車ね、船学位、まあそうっすね、4五歩早仕掛けやりたいんだけど、指してくれるかな。で確か後手番ですよね。まあ歩ついて足ついといてもいいけどね、桂跳ねからかまずはね。これは受けとこう。で上がっといて行くぞと。まあ4五歩かな。4五歩同歩なら2四歩同歩角交換同桂2四飛車。4五歩多分取らんだろうね。まあ、やってみるか。4五歩早仕掛け出るんだね。まあよね、これ取れないって言ってるんだよね。まあ、なのでこれは取り込んで4六歩控えて打って桂跳ね狙う感じなのかな。で控えといて、でまあ桂跳ね狙ってくんすけど、桂跳ね同銀歩、桂跳ね同銀で歩で取ってって感じかなと思うんですけど、2四歩はね同角が気になるんですよ。力貯める？こんな感じ？まあそれは浮いときゃいいんじゃない？まあ高みのにしてきてね。まあ角のライン消しとこうか。それは同飛車で、これ次桂跳ねられると結構きついんじゃない。桂跳ねるよね。ああそうそうそう、だから防いでくるよね。まあいろいろと言って、ただこれ次角頭に歩打たれるとどうすんの。下がるしかないよね。で、2四歩同歩同飛車ってやばくない？で、桂跳ねれるから、どないする？中央に跳ねるとなんか銀がさばきそうやから、3四歩2二角、2四歩同歩同飛車、3六歩2五桂かな。いや、でもちょっと待てよ。あ、そうか、銀がおらんくなると、角通るから、2二角なるみたいな感じで死ぬから、まあ、これはでもこう打つんじゃん？部分的にはこれで突破してるように見えますか？走って。はー、なるほど。これは角のライン止めたいですよと言ってるわけよね。相手の飛車の働きっていうのが結構制限されてるわけよね。俺飛車なるぞって角取りながらなるぞって言われちゃうから、これ4五歩がなんかっぽいけどね。4五歩同銀同桂を取り返せないでしょ。4五歩に銀が下がるの、
じわっとなっとく手もあるかな。なっといて香車取るぞ。あるかもしれんね。5銀の当たりがきついから、結構悩ましいなこれ。4五歩同銀、4五歩同銀、4三歩か。でも飛車回ってくるよ。実はじわっとなるのが一番いい説はあるわな。なって歩取り込まれて、4五歩、ここわからんのだよな。突破はしたんだろうけど、単になりでいいのかどうか。まあ逆に言うと、角動けなかったら飛車動けんよねっていう話でいいのか。まあこうかな。で下がらしといて、で結局5五歩はあなた動けないっすよねって言っとくんか。でこれでなっとけば、あなた駒制限いっぱいかかってますよねっていう感じで、どうなのかな。桂跳ね、そこはなんかね、中央に跳ねずにこっちに跳ねればいいんじゃないかな。結局飛車動けないんですよね、相手角が負担になってるから。縦に動くと角取られるし、で、今33地点が123対2なんで、歩なって同桂同桂同角なる同飛竜で角止められますね。で相手はなんで角5五歩動けんかっていうと、角が邪魔なんだろうけど、6五歩ってやったら一回引くんかな。一回引いといて、まあ、7五歩の瞬間に3三歩なるかな。で角関係なしに3三歩で、3三歩なるで角桂止めてしまえば、こっちの角だけ5五角飛び出て角の働きも下がってるから、6五歩7七桂、7五歩3三歩なる、3三歩なるみたいな感じで勝負するんかな。そうなった時に、ちょっと気になるのは、五五角の時に6四銀って上がって学び流っぽくなった時にどうしようかっていう話があって、まあでも2八角とか引くんかな。なるほど、これはまあ歩なりたいってことですよね。まあこれは同金かな。3七歩なりたかったってことなんでしょうけど、形は同金かな。まあこれで5-5に角出させないよって言ってるんだろうけど、これはでも3三入ると思うんだけどな。まあ3三入れますわな。どうすんのこれ。まあ取って取って、結構やばそうに見えるけど、まあもう角も捨てちゃうのか。はあ、
ここよね問題は。今角読したんすよ大体。3、4角とか見えるけどな。っていうかこっちの角働きちょっと弱いんですよね。竜ができたからなんか突破していく。まあ相手の打ちたいとこに打てやったら4六桂とかなのかな。4六桂飛車ぶつけ、それはなんか筋悪な感じするな。ふーっときたいかな。打ちたいとこにふー打つんかな。ふーって回ってきて、回るとでも3、4やばいんじゃないって話あるよね。3、4角鳴らせて5五歩、銀がいなくなったらぶった切ってみたいな。感じで勝負するんかな。こうかな。おそらく2五回ってくるんですよ。で、一回5五決めといて、で、角打って、うちの角は上げるって言ってるんですよね。これぶった切っていいってことでしょ。ぶった切って勝負したときに角角でしょ。まあ行くわな。で取って、まあそれは上に引っ張っといて今度玉頭戦やっていこうって感じなんじゃないのかな。まあ同竜がっぽいけど、同竜かな。さあ次は8六桂狙いかな。8六桂狙ってってジャンプした時に下はアウトでしょ。端は金打つ、まあ端玉には端歩とかでいいのかな。それは何？角なりたいってこと？一辺相手してもいいけど。金かな。いや多分ねこれ本当は、そういやまあそれは別に怖くはないのかな。本当かな、怖くないのかな。2分角もらえたら早いみたいなところはあるんだろうけど、まあ筋はここか。いや分からん。控えて桂、桂打って取って取って打たれて金。いやーそれは嫌だな。分からん、ちょっと分からんかった。1分30秒、まあ、まあ取って、それはなんか助かった感あるな。8六桂打ちたいね。それは K 打ってで合駒困るよね。
ここ打っとく。1分で、あ、こっちかな。まあまあそれは意味ないから、こうでしょ。まあ取って、まあね、それはしゃあないんかな。まあこれは出ていって、同型は軽ジャンプして下はアウトでしょ。横行った時に何があるの。飛車金か。あ、まあそう、ジャンプ、まあそれはなっといて、なっといて、まあ同型、同銀もある、同型かな。同銀の方が良かったかな。これね、一応捨てて銀取られてみたいな金にはなるんだが、まあ金で弾いとく感じかな。まあ銀手に入るとやっぱやばいもんな。銀打ちやるもんな。まあ取って金打って、もうやばいから、もう緊急手段でブッチしてくるぐらいしかないと思うんだけど、それはやばいんじゃない？30秒。軽ジャンプで1手、2手、3手詰めっすね。3手詰めですね、これ。ジャンプで下がって20秒。はい、荒さん。見事じゃ。まるでわしの若い頃のようじゃ。はい、ちょっと今回ね、勤務早急戦やっていきました。ぜひね、高評価チャンネル登録していただいてですね、次回の対局も楽しみにしていてくださいということで、本日もお疲れ様でした。お会いしましょう。